もう録画されちゃう。大丈夫。初回のゲストは、アニメ演出家監督やっております堀内優也さんです。お願いします。どうもよろしくお願いします。こんにちはからこんばんは。あなたの隣人堀内です。ですね、今日は僕をアニメ業界紹介してくれた、人なんですけど、中学生の同級生で、今演出監督とやっておりましてね、ついにラジオ収録をやりたいと思っております。ゆるラジオなんで、適当にやりたいと思ってますとかもやってます。やってます。はい。ケーキ食いながら持ってきたんで。これは、ちなみにこれはね、新宿伊勢丹にあるね、ルポバイパティスリーズっていう。何ケーキなの？チーズケーキだけど紅茶味。あ、なるほど。そう。チーズ。じゃあ早速いただきます。この差し入れコーナーもちょっと定番化したいから。どうした？チーズケーキ苦手なんですけど。そうなの？でもこれは全然苦手な人でもいける味ですね。甘くてチーズの感じがあまりない味に。舌の上でとろける感じがチーズなんですけど、めっちゃ食レポすんだ。味自体は全然そんな感じがないので、すごく食べやすいですね。うまい。うまい。マジでもチーズケーキあんまりない人と。そうっす。あんまりない。だけども全然ケーキだったら何が良かった？ショートケーキが一番ベタかなと思って何のケーキかなとは思ったんですけど、まさかチーズケーキ苦手なところにドストレートで来るとは思わなかったですね。くっつけて堀の紹介ちょっと簡単にしますと、アニメ演出監督やっていてですね、で制作進行としてキャリアをスタートし、その後演出業へ、従事しました。で延々でいいんだよねこれ。永遠の消防隊。永遠の消防隊、はい、俺だけレベルアップな件、トライガン、スターゲイズなどの演出などに従事し、ラブライブ、虹ヶ咲学園スクールアイドル同好会では助監督を務め、2025年放送のラスボスが現れたでは監督を務めましたという感じで、超ざっくりキャリアを説明しましたけど、俺中学の同級生だからね、いろいろ知ってるっちゃ知ってるんだけど、アニメのこととかどういうキャリアを歩んできたってところはちょっと知らないんで、ちょっと今日いろいろと聞いていきたいんですけど、俺あんまりホリーがアニメ好きだったっての俺知らなかったな。好きだった？いつから好きだった？いやね、アニメ業界の方からすると、実際そのアニメ好きかと言われると実は本当にライトなぐらいではあるんですけども、アニメをちゃんと見始めたのって学生大体18ぐらいがちゃんと見始めた時期で、それまで見てたんですけど、深夜アニメとかは知らなかったですね。で学校大学行った時にパソコンを手に入れたことによってアニメを見始めたというのが、一番初めの流れにはなるんですけど、なので実際そのアニメが好きで育ってきた方からすると、実は俺はあんまり知らないところがあって、にわかな部分が結構あって、そこは恥ずかしいところでは実際あるっていうのがね。中学時代そんな見てなかった？見てたけど、あんまりその週半時にコナンとか犬夜叉とかを俺と同じぐらいの見ててぐらいで、本当その頃だからガンダムシードディスティニーとかは見てたけど、その中2中3の頃はちょっとガンダムシードが見てたんですけど、高校入ってからはアニメは本当見なくなったっていうのがあって、大学行ってアニメをパソコン手に入れたことによって見始めた。本当ライトなオタクみたいな感じです、ディープなものには、そこまで知識がないっていう感じですね。でもわかんないけど、俺のイメージだとアニメ業界入る、大学とかあるいは高卒でアニメ業界入る人って
むちゃくちゃにアニメ好きな人っていう印象あるけどさ、なんかその中でアニメ業界、特にホリが入った時代って結構言ったらよりブラック、よりっていうかまだまだブラックなね、そういう時代だったと思うけど、なかなか勇気のいることだと思うけど、言っちゃったそうだね。あんまそこ実は意識してなくて、アニメブラックだったっていう部分に関して言うと、そもそものことの始まりが自分がこう大学一回休学しなきゃいけないっていう時期が1年あって、でなのでその同級生、他の友達とかが就活する中、俺はまだ就活してなかったっていうのがあるんですけど、そのタイミングで一人友人がこうアニメ業界入ったんですね、制作進行で。その時に「いやすげえつれえよ」って言って、その方は、友達なんですけど、一回アニメ業界辞めて、辛いで辞めたって言って、それって俺の同級生だよね。そう我々の同級生だね。で、それ聞いて、辛いんだなっていうのは思ったのと、その時に初めて制作進行っていう仕事を知ったわけなんですけど、でいざ自分が就活するってなった時に、やりたいことがそんなにないし、就活もなんかそんなちゃんとやってもね、そんなこう名も知れないような学校に行ってたんで、どうすっかなってなった時にちょうどこう制作進行を知ったので、ちょっと一応受けてみるかというところで、ブラックっていうのは聞いてたけど、とはいえ就活を終わらせて勝ったっていう感じですね。でその後入っていくことになるシルバーリンクを受けて、運よくこう内定を手に入れたので、もう俺の就活はここで終わりだという形でアニメ業界に入ってるので、特にアニメがすげえ好きで入ったっていうよりかは、アニメ好きだったし、そういう仕事があるなら入ってみっかの入り口ですね、これは。その結果どうだった？やっぱブラックじゃねえかって。いや聞いててその辛いよっていうのは聞いてたんですけど、結局こう一発目なんで、その生まれたてのひなというか、見たものを親と思う何も知らないのと同じで、そのブラックなのが普通だったから、これが普通なんだと思ってたので、そのひどい時とか1ヶ月家に帰れなくて、その風呂だけ、帰るって言っても夜中お風呂にこう会社の車、これダメなんですけどね、借りて風呂だけ入ってすぐ会社戻ってその会社で寝て起きてみたいな、もう3日ぐらい風呂入れなくてとか、先輩が目の前でお尻蹴られてやめてとか、そういうのを入って1ヶ月2ヶ月ぐらいで体験してるんですけど、でもそれが普通なんだって思ったんで、あんまりその周りの人が言う辛いっていう気持ち実はあんまりなかった。鈍感だったって感じだったので、なんかそのお金を稼ぐことって大変じゃないですか。なんでこういうきついって切ったんでね、なんでこんなもんかっていう方が強かったですね。なのでそこまで気にはしてなかったです。今振り返ったらやべえって思いますけど。聞く限り、今の話聞いてもやばいなと思うし、俺がアニメ業界入る時もなんかもうブラックな印象しかねぶっちゃけないかったから、でも今だいぶ本当改善してて、今俺がいるというか所属してる会社本当のんびりやらせてもらえてるから非常にありがたいんだけど、でもね、そのなんだろう、寝れないで帰れないみたいな状態ってどんだけ続いちゃったら、なんかやっぱそれが1年なんて続いちゃった日にはさすがにでもちょっと1ヶ月ぐらいとか、でもその後結局納品まで時間がないので、その当時って、今って納品まで時間があるんですけど、それが当時最短1ヶ月とか。1は1ヶ月で作んなきゃいけないみたいな。でも今日さっきカッティングやってきたんですけど、カッティングやってマーキングやってっていうのを1ヶ月でバーンってやんなきゃいけない。厳密に言うともう1ヶ月ちょいなのかもわかんないけど、でもスケジュール引いた時1ヶ月だったって、昔その同期がお前が昔作ったスケジュール表さ見たんだけどさ、1ヶ月で引いてたぜって言ってて、あの時やばかったよなって笑いながら言ってて、本当にみたいな、よく終わったよねって思うんですけど、1ヶ月でやったりするんで、逆に言うと
最長1ヶ月みたいな、そこからその先は1回で、その後1回休んでまた他のアニメの話数だったり、他の作品だったりに行ってたので、いわゆるその1年間っていうわけではないんですけど、本当に文化祭って言われるんですよね。波がやっぱね、そう、その 1ヶ月文化祭の準備期間が続くみたいな感じで、それもなんか楽しかったですね。なんか、そういういろんな人とこうやり取りしてってとか、そういう会話してってっていうのは、でそれで映像も出来上がっていくんで、なので基本的にその辛いことはあったっちゃあったんですけど、その業界入って辞めたいなって思ったの多分もう今十何年やってますけど、1回だけ入ってその3ヶ月目か2ヶ月目ぐらいにもうもっとかな、半年ぐらいだったかな、ちょっとそこ定かではないんですけど、ちょっととある作品のグロスの制作をやることになって、いわゆる元請けではなくよその、で、設定が上がらないとかでスケジュールがすごい逼迫してった時に、もうここの日の日だからって言っても一人でリテイクをこう回してたんですけど、当時もあんまり分かってない部分もあって、でも本当にもう眠いし、でも回さなきゃいけないしっていうところでこう葛藤をこうリテイク仕分けしながら、もう半分こう眠いんで寝ながらこういうふうに寝落ちしながらこうやってたんですけど、その時さすがに辛かったんですよね。でその時ちょっとこうもう涙もこう出てきて、なんで自然となんでこんなに辛いんだって思ったんですけど、思ってった先が結局なんで俺こんなに辛いんだ、なんでもうって思ってたら、まず頭が急にクリアになって、なんでこんなことになってんのかなって思ったら、まずそもそもこれ俺が原因じゃねえし、そもそもあっちのせいなんだよなって思ってきたんですよ。でどんどん変わってって、いやもうしかもそのデスクも何もしてくれねえしふざけんじゃねえよって、まずこういうふうに怒りになってきちゃってもう絶対にこいつら殺すから絶対にやりきってやるっていう謎のマインドになって、なんかやりきったんですけど、なのでもうそのマインドになっちゃった以上、もう俺はやることは全部ちゃんとやった上でダメだったら、それって俺を管理できなかった上司のせいじゃんっていうマインドになったため、あんまり辛くなくなったんですよね。なるほど。一個こう横に気持ちを置けるというか、他人事になれるんです。ただ言われたことは全部やった上でなので、でそれがやってダメなら納品できなかったらそれは俺のせいじゃないよっていう気持ちなのでそのマインドっすよね。なんかやっぱ完全な他責じゃもちろんダメで、ホリは仕事をね、自分のミッションを遂行した上でっていう、それで完全な他責じゃダメなんだけど、いわゆるその上司無能説にしてたので、俺はじゃあお前がその指示出せなかったらお前が悪いじゃんっていう気持ちでね、みんないてほしいというか、だから仕事はしてほしいけど、その指示を出せなかったお前が悪いじゃんのマインドで仕事をしていくと、思った以上に楽になると思います。やっぱなんか俺は本当にまだキャリア1年目なんですけど、本当にそういう制作進行の仕事とかまだ全然わかんないとこもあって、ただなんかどうしたってこう真面目に取り組みすぎちゃってね、なんか結構精神的に持ってかれちゃうみたいなね人たちも少なからずいると思うから、そういう人たちは今の堀のねアドバイスとかね、正直こう、いろいろ賛否あるところ破れかぶれなところはあったんだけど、でもそうでもないとやってられなかったっていうのが正直なところだよね。だから辞めてった人はそうね、そういう基本的にはアニメ業界離れる人って、人間関係がやっぱアニメ関係の離職率ってなんか9割ぐらいって言われてて、入る前に言われて、大体が人間関係ですね。仕事の内容もそうですけど、それって多分なんかある程度システム化できるんですけど、その作画マンさんとのやり取りだったり、それこそ上の上司のデスクだったり、プロデューサーなり、他のね撮影さんなり背景さんなりっていろんなセクションの方とやり取りするときに、当たりの強い人もいるし、連絡取れない人もいるしっていうそういういろんな重なりがやっぱり辛くて辞めるんですけど、大丈夫です。これやってればいいです。なんかおそらく今後アニメ業界入りたい人とか、あるいは
役で制作進行まで新人の人とか見てくれてると思うから、まあまあ多少こうアドバイスというか、なんかそういう人たちに向けても話してほしいところなんだけど、なのでまあそうだね、今の堀のそういう経験からまあ制作進行の人がもし見てたとしたら、ちょっとこうまあなんだろうな、そういうちょっとまあ軽くこう考えるような時間も作ってあげないとやっぱ潰れちゃうよね。まあね。そうだね。まあ軽く。まあそのなんか、言葉選びが難しいけどさ、まあいや俺今堀の仕事っぷり見てると、いや本当仕事相当中学生の同級生だからなおさらやってるなっていうのがあるから、なんか適当にやるとかいうことじゃないんだよね。右から左へなんかでもね適当でいいんだよ。まあ俺も正直入った当初って結構やっぱこう言い方を肩肘張ってこう、ちゃんとまあよくないですけど、基本的には何時に出社してみたいな言われるんですけど、まあっていう、まあいわゆるかっちりやったんですけど、まあ同期が自分は結局10人ぐらい当時いて、でまあ言うてる時も全員仲いいんです。まあ辞めちゃった人もいますけど、基本的にもう本当になんか全員同期仲いいまま走り切ってたんですけど、まあ一人ものすごく変なやつがいて、一人じゃない、全員変なんですけど、一人やっぱ影響を受けたやつがいて、そいつって入った当初は本当すごいこうかっちりしてたんですけど、ある事件を境に事件を境に本質が出たんですよ。いわゆる会社に行くための仮面をかぶり続けてたものが、ある事件をきっかけに本質が出て、本質が出たというか、その後にもうなんか本性が出たって言い方なのかな。別にそれが悪いとかではなく、そいつがすごいこう緩いやつになったんですけど、それがすごく自分としてはこうかっこよくて、緩い中、人のやりとりもすごい緩い中、ちゃんとそれなりに仕事をやってて、なんかそれがこう肩肘張らなくてもいいんだなとか、今の自分にこう影響を与えているというか、怒んないんですよね、そいつとにかく。それがすごくこう印象的で、俺だったら多分この対応を取られたら怒るのに、そいつはまあまあって笑ってごまかす、ごまかすって言い方は良くないですよね。笑って受け流せるし、こう懐がすごい広いのが印象的で、なんか怒ることって無駄なんだなっていう、そこで分かったんですよ。なんでなんか相手何やられても怒らずこうね、懐の大きいって言ったらいいんですかね。相手を包み込めるような形でこう対応していくと、なんかそんなストレスたまんなかったし、こうそいつも本当緩いところはめっちゃ緩いんですよ。ちゃんとやるところはやる。でそのバランスがすごく良くて、それはすごく今でもこう心に残ってるというか、自分にこう影響を与えてるなと思うし、今はねちょっとそいつあれなんですけど、違う業界、同じ業界に転出やってるんですけど、ちょっといろいろあってなかなか大変なことになってるんでね、連絡待ってます、って言っていいのかな、なんか連絡来るんですけどでもそうっていうのもあってね、そういうなんか怒らないっていうのは大事かもな、イライラしないっていうのはすごく大事だなっていうのはすごくこう思ったところですね。イライラすると寿命を縮めるなと思いました。そうだな。なんかでもそれだけでも大変なこう時代に制作進行という仕事をやっていて、昔もっと大変だったっていうから、なんかさらに前ね、なんかなんか想像できちゃうけど、でも堀が入った狭間の時期だったんですよね。変わる、緩くなるんじゃなくてローキとかが入る出したのがちょっとその後ぐらいだったね。何年前だ？2015とか、14ぐらいか。2013とかかな。3か。はい。そうか。普通にストレートで言ったらそうか。で、その後に多分何年か後にローキとかが入ってアニメ業界も多少そういうスケジュールなり、っていうのがあったんですけど、ちょうどその頃のあとその多分 3,4 年後ぐらいそういう話が出てるんですけど、多分でも話聞いてるともっと前はさらにバイオレンスな、いまだによく分かってないですけど、よく何々さんは武闘派だからなとかっていうのを聞かされたら、もう武闘派ってなんかさ、アニメーターで武闘派とかなんか聞いたことある記憶がある。どういうことですか？いや武闘派なんだよみたいな。
手が出るってことっすかみたいな、そう、まあそういう時代のちょっと後なんて、まあそうだね。ちょっとそのね、昭和でいうと昭和の平成の間、こう平成の昭和のこう間ぐらいの感じというか、そうだね、わちゃわちゃした時代だったんじゃないかなというか、そのいろいろまあまあアニメ業界に関わらずね、転換期だったなとは思う。やばい時代っていうのはやっぱあったから、まあそうだね。まあでも、まあ本当とにかくでも大変な制作進行というポジションをやってたわけだけど、なんかその日頃のストレス発散方法とかなかった？なんかこれやってた。なんもないことかも。そのギターをね、やったんですけど、アニメ業界入ったら家帰れなくなるし仕事忙しくなるよっていうのでやめたんですけど、まあ、それがすごく良かったです。ギターをやりたい、いわゆる趣味ってそのストレス解消のためにあるんですけど、趣味ができなくなることによってそれがストレスになるっていう、その悪循環が発生するっていう話を聞いた時に、そう解消するためなのにやれないっていう趣味ストレスになってしまった場合ってもう元凶じゃんみたいになったんで、もうそういう趣味とかも何もなくして入ったんで、何も趣味を持たずに入ることだったです。俺はひたすらじゃ仕事一本、まあそう仕事しかやってなかったです。まあそれがやる時間なかったっていうのもあるんですけど、だから趣味はもう今もないし、仕事が今趣味みたいな部分はやっぱ半分入ってるところは私突っ込んでるなーって気がしてますね。まあいい境地というかさ、でも本当仕事人間っていうかさ、まあつまんない人間だなってすごく思ってるね。趣味ある人は羨ましいっていう。まあまあね、まあでもいろいろメリットデメリットっていうかあるけど、まあそうだね、確かに。でもまあとにかくその中学校の同級生なんですけど、まあその時のイメージがやっぱ当然あるけど、アニメ業界俺も入ってこれ仕事すんなと思いながら俺、まあこのチャンネルをもし見てくれてる人がね、この動画見てくれたら分かると思うんですけど、僕はとにかく34歳からアニメ業界入って、それまで結構まあフラフラ人間としてこうやってきたわけなんで、まあまあ同級生がねこうやって精力的にやってると、まあそれはそれで刺激もらうんですけど、まあそのまあっていうのがちょっとあって、でもその制作進行のさ、この話でもう一つ質問があるのが、まあ堀中学時代バレー部にさいたけどさ、まあその体育会でさ、なんか、で結構厳しい先生だったよね、あの人。結構、いや、俺バスケ部だったんですけど、それはね、顧問のことを言って、それとも、先生のことを言って、どっちの方を言って、顧問の方を言ってる。顧問かな。顧問の方を言ってる。まあ、社会科の、コーチの人。コーチの方はすごく、俺バスケ部で、まあ、その、同じ体育館でこう一緒に運動してて、なんか、まあバスケ部はもちろん厳しいとこあったんだけど、なんかバレー部の練習ってさ、それこそ、なんか、昭和の、そうかな。なんかすげえ怖い人だなと思って、いや、何が言いたいかっていうと、そういう経験をしてきたから、なんか割とそういうのもさ、制作進行するにあたってさ、そういうなんか、ハードな環境下で、なんか、ある。そういう、体育会で育って、俺は正直それで言うと別に体育会で育った気はないかな。だって、まあ、コーチ厳しかったといえども、別に、今思えば当時も別にそれが普通だと思ってたから、そういうあれなんだ、マインドなんだ。もう初めだ、さっき言ったこれがひななんで生まれた瞬間それを見たらそれがスタンダードだって思っちゃうし、別に厳しいなんか当たり前かなとも思ったし、別に先輩後輩そこまで隔てなかったっす。バカにしてたからよくないことですけど、それも先輩受け入れてやってくれてたっていうすごい優しいなっていう思いも。あの先輩だよね。だから1個上の先輩かな。さすがに2つ上の先輩はそこまでバカにはしてなかったけど、1個上の多分先輩だなっていう。バカにしてたっていうか、まあ面白い人だったんで、方とも、まあだからそういうのもあって、別にそこまで体育会系を意識したことはあんまりないかなと思ってて、そこまで別に、まあ周りから見たらそう見えたかもなんですけど、まあ、自分自身としてはまあ結局はそれが普通。そのマインドがやっぱでも大事なんだろうな。なんかやっぱなんか
それはね多分何も知らないからと思う、自分がね、俺がだからもっといろんなことを知って調べてる人が入ったらきっとそういうことに対して疑問を覚えるんだけど、俺はもうとにかくこう習うより慣れろじゃないけど、とにかく一回飛び込んでボコボコにされてこれが普通なんだって思っちゃうから、洗脳されやすいかもしれないあんま考えない、今はちょっとあれかもしれない、ね、それを経てノーマルはそこで知るので、他のノーマルを知らないからあんまりそこはね感じたことはないかもしれない。なのでちょっと教訓、今の話の教訓はちょっと視聴者さんでまだ、アニメ業界何も知らなくてちょっと制作進行やりたいと思ってる人、ちょっと今から何も調べないでいただいてもう入っちゃってくださいっていうのがいいんですかね。そういういや調べた方がいい。結局自分の頃はそこまでネットをやってないんで、そうだ、今はもう調べた方がいいよ。今は逆にどこが娯楽とか僕が娯楽とかちゃんと調べて、自分の人生なんで、そうだね、自分の体験はギャンブルに勝っただけなんですよ。時代がだいぶ変わってるからあんまりそうか、その体験はあんましてほしくないんですよ。辛い思いをしないでいい生活してほしくないみたいな。あんまり自分が辛かったかとはいえそれをやれよとは全く思わないけど、ある程度上に行きたいって思うのであれば、そういう努力は必要にはなってくるのかなっていう気持ちはあるかも。本当一握りの天才じゃない限り。そうだね。ちょっと元制作進行として、今演出監督がやってるけど、改善されてますよ、その業界としては。どうですか？相当改善されてる。制作進行的なポジションだけで言うと思うよ。お金も良くなったしね、当時だって俺が入った頃って月15万円でそこから引かれてたから、多分手取り12とかだったんでね、もうちょっとで、今は多分大体少なくともスタート18、20ぐらいとかになってるし、なんか残業代つくとこは残業代つくって聞いてるんで、すごく良くなったんじゃないかなとは思ってますけどね。なるほどね。だから視聴者さんの皆さんはちょっと怖い話も聞いたと思うんですけど、時間大丈夫？調べてもいいし調べなくてもいいしでもとにかく労働環境は本当に良くなってて、俺もまだまだ知らないことだらけですけど、アニメ業界入って今いろいろ見てますけど、少なくとも今自分がいるこの会社とかもっと穏やかにやってるので、ぜひ人手不足ですし、アニメ好きな人っていただいたら入ってみてもいいんじゃないかなっていうので、そ制作進行の話はちょっとこの辺で終わりにしようかなと思ってるんですけど。そんなまとめ方なんですか？冒頭堀の紹介で、野生のラスボスが現れたっていうアニメが去年放送されて、テレビシリーズとしては初監督。ショートで1回やってはいるけど、30分という枠では初めてかな、っていう形で初監督というかってやって、率直にどうですか？演出を5年ぐらいやってたのかな。それでやって監督にいよいよ去年になったわけだけど、なんか違います？違うとは思う。違うね。なんかさっき怒らないことが、だってイライラしないことが大事ですって話をした手前申し訳ないんですけども、さすがに怒ったね、イライラもしたなっていうのは、ね。本当？俺の試合怒ったっていうか、イライラする部分はやっぱり出てしまったという。ただ今はもうそこまで初めてだったんで、そうですねっていうのもあったりして、楽しかった。今まだ終わってないですけど、そうですね。なんか楽しい苦難というか、そんな感じではありますね。楽しさはやっぱあるっていうのはありますけど、でもやっぱ演出とは全然違う部分が結構あったなって感じがしますね。ちょっと素人質問で申し訳ないんだけど、演出の仕事っていうのは1話の監督っていう認識でいいのかな。そういう認識で、話数ごとの監督っていうってことだと思う。だからそれが全体の監督としてなったら、12話分全てをやっぱでも単純に考えてめちゃめちゃ大変だと思うけど、でもね、
そういう30分のやつっていうのは、どういう経緯で なったんだ？監督になった経緯は、自分の後輩がプロデューサーになったんでやりませんって言われて、いろいろこうやる前にちょっといろいろこう流れはあったんですけど、経緯として最終的にはじゃあ監督でお願いしますっていう、流れになってって感じなので、ちょっとまたちょっと珍しいパターンでもないじゃないですけど、そういう経緯で、なってます。後輩のおかげって感じですね。なんで、監督になれたっていうのも結局運が良かったっていうだけの、ちょうどタイミング的には堀的に監督になりたいタイミングだったんです、やってみたいなって思ってはいたタイミングではあったんで、すごくいい話をいただいたなって感じかな。そうか。なんかちょっとまた話が若干制作進行の方に変わるような感じだけど、その演出とか監督行くためにはさ、2つっていうか、別にコースはいろいろあると思うけど、アニメーターさんからなる人と制作進行からなる人、別に撮影屋さんとかもいると思うんだけど、制作進行からスタートした人としてさ、なんかこの、制作進行としてからの監督となる演出監督やるなんかメリットっていうか、なんかありましたね。監督かどうかは置いといて、そのアニメーターさんとか他の、部署にはないこととして、制作の利点はアニメを1本作らなきゃいけないので、1人で回してね、マネージャーみたいな形になるので、全ての工程を流れを知れるんですよ。それが他の部署にはない魅力というか、1人で、今はちょっと会社によって変わるけど、アニメーターさんを声かけて、で演出さんとこう仕事して、演出さんの上がり見て、じゃあ次その素材が次どこに行ってどうなるのかって、意外にアニメーターさんがこの後の工程を知らなかった、工程は知ってたとしても何をしているのかだったり知らなかったりするので、それこそアフレコでじゃあ何してるのとか、カッティングってどういうことしてんのみたいな、そういった流れは制作進行で全部立ち会うので、監督になるための、監督って基本的にそれ全部知ってないとなれない部分なので、そこを習えるというか、考え方を変えてしまうと、その絵の中にタッチはあんまできないけど、疑似的に監督のやってることを体験できるっていうのは、制作進行かもなっていうのはずっと思うからね。その点で言うと、結構アニメーターさんから演出監督業をやる時って最初若干つまずくのかな。なんかこの工程プロセスとしては知ってるけど、中身知らねえみたいな。知らねえとかってやって、つまずくって言い方するとちょっと変かもだけど、こういう感じだったんだとかは、やっぱりアニメーターさんからこう演出になる時に知らなかったっすとかっていうのもなんか聞いたりする話なので、とはいえね、今会社に所属してるアニメーターさんとかだったら多分そういう話したらきっとそういうカッティングとかアフレコとかにちょっと同席させてもらってもいいですかっていう勉強は全然できるはずなので、ただその利点としては制作進行はそういう話しなくても全部立ち会わなきゃいけないから、打ち合わせでじゃあこういう演出さんは何話してんのとか、監督どういうことしてんのかなとかは制作進行なら知れる、メリットにはなるんじゃないかなって感じ。近道かどうかはさておき、その全てをアニメを作ることってどういうことなのかを知れるのは制作進行の仕事って感じ。なんかそうだね。その演出監督ってさ、絵コンテとか書いたりとかさ、その演出修正とかで、ここもうちょい俯瞰でちょうだいとかいろいろ指示入れる際にさ、絵描くじゃないですか。なんかそこっていうのはやっぱアニメーターの方が強いと思うんだけどさ、なんか俺そのアニメ業界入ってホリの絵コンテとか見て、なんかホリ結構絵描けんだなって思っちゃって、なんかすごい偉そうな言い方なんだけど、なんか全くそういうイメージなかったから、でそれはやっぱその演出とかやるためにやっぱ結構練習した。いや知らない。マジで。俺は練習というものがとにかく嫌いなのでもう実践で培ってきただけって感じ。ちょっと昔絵を描いてた時期はあった。うちの兄弟が絵好きだったり、それこそ姉とかは服飾の学校でデザイン習ってたりとかもあるんで、別に絵心はないけど絵はちょっと
本当に1ミリ2ミリぐらいかじってた時期はあったんだけど、それ以外は基本もう実践の中で慣れていくっていう、上手い人の絵とかって制作進行ならね、まあ上手い下手はさておき絵を死ぬ腐るほど見れるので、こういう時こういう絵入れてるんだとか、まあ、そういうのを見て真似していく過程の中でまああとはこれはまああれですけど、まあ、僕の場合は絵コンテを描く時に絵の練習してるみたいなもんなんで、絵の練習しながら絵コンテ描いてるところの節があるので、練習嫌なんでね、まあ、っていう形にしてって、まあ絵描けないですけど、まだちょっと人にはまだ見せられる絵にはなったのかなっていう感じではある。なるほど。いやなんか視聴者さんが別に今ホリの絵コンテとか見れないから言いますけど、なんかまあ絵コンテだからそんなディテールがすごくこう書き込まれた絵とかではないんだけど、なんかまあ、パースの見え方とかなんかまあ、対比とかさ、そういうのがすごくまあなんかちゃんと書かれてるから、なんかめっちゃ練習したのかなってすげえ思っちゃったけど、まあ決してそういうのじゃなくて実践もまあ実践の中で、まあ、それもねまあ、昔演出やり始めた時に、今でこそ海外のレイアウトの上がりっていいものもあれば悪いものもあるみたいな、本当にこう海外の質もすごい上がってきてすごいなっていうのもあったけど、まあ、俺が演出になり始めた時の海外の上がりってまあとにかくひどいものが多くて、それを全部一人で書き直さなきゃいけないみたいなのがそれが何回かやってて、鍛えられてる、それで鍛えられたところはあると思う。なるほどね。武者修行みたいな感じだったから、千本ノックやってるみたいな、本当になんか、そっか。でもなんか、まあ、アニメーター的な話にもなると思うけど、やっぱ上手くなるにはさ、まあやっぱいいものを見るっていうのもまあ一つやっぱ絶対だよな。まあ堀が制作進行の時にこうもう何百何万さ、いろんな人たちのさ、いいものも悪いも悪いも見てさ、これがいいんだ悪いんだっていうのを自分の中で蓄えがあったから、なんかまあ割とこう自然な流れでそういうまあ技術が身についていったのかなっていう、まあそうだね、だからまあそういう意味ではどうですなんかでもある程度書けないと務まらないの？それともマジで下手でもいい、まあ、自分の知ってる監督さんとか本当にね書けないけど、でも演出としては一級品だし、まあ、結局は伝える力でしかないので、絵ってなので文章でちゃんと伝えるんだって、あとはまあそれを拾えるアニメーターさんが周りにこういてくれれば、そこまで絵って重要視されないというか、なるほどな、伝える力でしか多分ない、まあ、伝える手段としての絵っていうだけなので、別に絵描けなくても伝える手段があるのであれば全然それこそ 3D できるんだったら 3D でやっちゃえばいいし、文章で伝えれるなら文章でもいいし、直接話して伝えるならそれでもいいしっていう、あくまで手段の一つとしての、絵なので、別に演出やりたいからといって全く描けないっていうのはまあ絵描けるっていうのはそこまでマストではないんだけど、まあ、その演出に自分がなる前に他の演出さんにこう言われてたのは、まあ、今の時代って、まあ、その当時からやっぱり絵が描けないと演出が務まらないっていうのは、まあ、さっき言ったいわゆる描けないものに当たった時に誰が直すの、それってでも演出さんしか直せないよね、作家さんにじゃあお願いしますって直せるのかって言われたらそれも結構難しい部分もあったりするので、演出さんである程度こう絵を立て直す、いわゆるゼロのものを5とか10に返して作家さんで40とかに50とか60、まあ70ぐらいにしてもらって、総作家さんでどうにか90点ぐらいの絵にしてもらうみたいな、まあとはいえその動きとか別にいいものかどうかはさておきですけど、絵のそのディテールに関してそういうとにかく演出さんの方で平均点を上げないといけない部分が今の時代というか多くなってしまったので、書けなくてもいいけど書けたことに越したことはないというか、まあその書ける同じ能力の人がいた時に書ける人がいた方、書ける人と書けない人の同じ能力だったら書ける人の方が絶対にいいと思うので、マストではないんだけど結局こう競争社会ではあるので、まあ、書けた方がいいよねっていうのはもう逃げれないというか、なんかそのちょっと質問なんだけど、書けないといえどさ、その演出ってさ対比とかさ、
そのパースがとおかしいとかおかしくないとかさ、なんかそこはもう絶対できなきゃいけないよねとはある、まあそうだね、別になんか別にパースもそうだし対比って絵じゃないんだよあれって、なんつったんだろうな、技術というかあれってロジックじゃん。まあまあそういうもうルールがあるから、それさえ分かれば絵描けなくていい。だって等身おかしいですって言って丸7等身だったら1個の等身の丸7個上に重ねればこれぐらいでってできるわけだし、パースだってアイレベルはこの辺りにあるのでここの辺りとここになりますって別にこういう当たりさえ描いちゃえば絵描けなくたってロジックなので、そこはその絵ではなくて知識の問題かなとは思ってる。なるほどね。なんかいやそういう演出業とかやるにはやっぱまああるに越したことはもちろんないけど、まあまあ、それはあくまで一つの武器でしかないって感じ。今はね、特にねいろんなものが増えてたので。なるほどな。いやでちょっと昨年監督を務めた野生のラスボスの話にちょっとしようと思うんですけど、なんかそうだな、なんかアピールポイントあるっていうかなんか結構まあその客観的に見た時に結構やっぱその海外、特にアメリカ北米なのかな、なんか割とこういい評価をいただいたと思うんだよね。なんかそれはまあすごく誇らしいことだと思うけど、なんかそのこだわりポイントとかなんかあったと、ここだけはまあいろんなその制約があるからさ、やっぱこう、できたらそれはスーパーアニメーターそれ招集したいけどさ、まあとか難しいけど、なんかここだけはちょっとやらないといけなかったよねっていう、なんかそういうポイントってなかった？やらなきゃいけないポイント、アピールポイントと違うの。アピール、これは自己満足の話にちょっとなっちゃうかもしれないんですけど、ラスボスに関して言うとこう基本的12話数あって、そのうち11話数、オープンエンドを含めると1話数はもうお任せしますって感じだったんですけど、もう基本的に全カット自分がチェックし、チェックというか、監督チェックという形で全カット見させていただいて、勉強するためにこう見たいっていう話で見たんですけど、見させていただいたので、そこに関してのそのクオリティに関する一定のラインは守れたんじゃないかなっていう感じかな。この話数だけ明らかにクオリティ低くねえかみたいなのは避けたかったので、基本的にその平均点を全体的にこう高めには持っていけたのかなっていうのがこう良かったんじゃないかなと。勉強のためにやってるんであれなんですけど、だから自己満なんだよねっていうのもあるんですけど、そこはで全部ちゃんとやりきれたっていうのはなんか良かったなっていう感じ。それがお客さんにこう知られようが知られまいがってところではあるんですけど、そうですね、一定のラインっていう部分は守れたと思って、ますって感じかな。なるほど。でもそれはやっぱちゃんと視聴者さんに伝わってるようなやっぱ印象があるから、それは本当にそうね、見てがっかりされたくないなというのもあるし、原作を借りてしてアニメ化してるわけなので、それを見た上で原作読んでみたいなとかっていうような作りにちょっとなれたらいいなみたいな、やっぱりそう作る上ですごく思ってますね。借りてる以上は原作売れてほしいなと思ってやっぱやってるので、そうだね、最終的にそこに帰結すればって感じかなと。なるほどな。今アニメーターとして僕はやってますけども、作画が上手くなるっていうのが最優先事項ですけど、いろんな角度から、自分の、その僕がとにかくアニメのことを何も知らないっていうので、いろんな人にちょっとアニメを教えてもらおうかなっていうのでこの企画を始めたところもあって、なので、こうやって中学の同級生の、監督やってる堀内優也さんに、いろいろ話聞いたんでよかったですわ。この動画がいいと思ったらチャンネル登録、グッドボタンお願いします。これでいやだからツイッチもオンにしてね。こででもこんな感じで、一旦
終わりにしようかなと思いますので、はい、とりあえず、いい感じにまとめていただければ、じゃあまた別日にでも、別日にはい、お願いします。ホリは今後どうなの？今後どうなの？詳細はちょっといろいろちょっとぼやかした上なんだけど、何をこの先仕事としてって話。そうだね。じゃあそれちょっと最後に聞こうか。ちょっとさっきの話じゃないけど、ちょっと若干ぼやかしつつも、今当然演出、また次の監督とかなんかいろいろあるの？のかな、ないまだやっぱりそうね、今回監督やらせてもらって思ったこととしては、監督をこれからやり続けられたらすごく嬉しいっていうのもあるけれども、その上でやっぱまだまだだなって思うことの方がすごく演出としてね、本当にやっぱ今昨今テレビで流れてたり映画だったりとかアニメ、実写のドラマもそうかも映画もそうかもですけど、やっぱり演出としてまだまだだなと思って勉強しなきゃなと、いろんな現場というか行ってね勉強したいなと思っているので、監督やりつつそういう他のところの現場でコンテンツとかさせてもらえるようにちょっと精力的に動きたいなというのは、すごく思っているという感じですね。天才がね、この業界は本当天才が多すぎるのでやっぱ常に、自分はそこに高みを目指さなければならないというか、伸びしろしかないなと思ってやるしかない、それはとにかくね、そこはね、すでにクリエイティブに従事するものとしてはやはり、常に前を向いて新しいものというよりかできることを増やさないといけないなとかそう思っちゃいますが、並行して何本ぐらいやってるの今？でもそんなにやってないですけど、並行してやれる数としては多分監督やり続けてプラスあとやれても1本2本ぐらいなので、ぼちぼち、とはいえその忙しくない時期にやるとかしかないんですけどね、今はちょっとようやく一段落ついてないけどワンフェーズ終わったかなぐらいの部分に差し掛かってるんで、まだ並行にあとはね夢ないこと言いますけども、監督だけでは食っていけませんので、それ皆さん、それはあれですけど、ね、皆さんが監督になった時どうなってるか分かりませんけれども、監督貧乏という言葉がございまして、監督やって貧乏になるっていうのは結構ありますので、やっぱ監督やった方がね、演出だけやっていろんなところで仕事やった方が全然楽だし稼げるよっていう話は本当によく聞きますので、そこはね、ちょっと、まだまだ俺は知らない、ちょっとなんかショッキングな事実というふうにもあるけど、でもね、アニメーターとかも全ての人たちがやっぱこれだけアニメ人気がもう世界中でとんでもないことになってて、やっぱ現場の人たちが稼いでほしいわ。幸せに稼げるようになっていただければそれでね、ソフトウェアは全然改善されてるとは思う、社員化っていうのもだいぶ進んでますので、無理にフリーランスでやる必要もないとは、自分も含めてねあるとは思うんですけれども、なかなかそこはでも本当俺は外野から来た人なんですけど、本当にアニメの現場はもっと潤ってほしいなっていうのはマジでこの話がいいと思った方はチャンネル登録といいねボタンをぜひよろしくお願いします。はい。通知もオンにしてね。ということで、はい。ありがとうございました。前半はありがとうございました。ありがとうございます。